あ、そうそう、今はね。でも今って言ってもさ、全然公園出へんよ。いや、いやだからね、本当に、ね、多分3ヶ月ぶりぐらいなんです。入れてくれる気もないんですよ。お寺でね、TikTok 撮るときも、別に呼んでくれたらいいじゃないですか。違う違う違う。お寺用の TikTok やから、ね。そうそう。他のメンバーちょっとね、NG なんで。おい。仲間外れで。じゃあ3人の TikTok 作れる。名前何にしますか？絶対1回乗せて。名前何がいいですか？絶対1回乗せて終わる。名前何にする？名前何にする？何だろう、何がいいですか皆さん。なんぐらないですね最近。お題変えたないの。いつもこういうの考えてたなと思って、うん、ん、今日初めて公演張ります。だって、ありがとうございます。お待ちしてます。今からメイクです。髪の毛何しよっかな。確かに折り面というか、全員あの初日メンバーと一緒のメンバーで出るのが多分3ヶ月ぶりぐらい。そうやな。あ、え、新一メンバーと一緒なんや今日。うん、そうなんです。そうなんや。渚さんの卒業の時ぶりぐらいじゃないですか。そうやね、うん、あ、へえ。全然出たな、その時。あの昼普通に公演やって夜渚さんでしたっけ。うん、あ、昼ぶりじゃないですか多分。あ、そうなんや。違うかな。渚それぐらいですよね。渚さん呼びます。何を話してんの。分かった、3ヶ月ぶりね、はい。そう、渚さんが12月なんで、うん、あ、渚12月か、うん、おい、はい。え、12月なんよ。早い。え、12月なんよって言ってました。え、なんで。え、入荷してきた。キャラ編。今からキャラ編。別に、え、今から。私もこれして、何やってんの自分ってなったけど。自分で言いながら目でおもろくないみたいな顔してました。自分で見てこれな顔してアピールしてましたもん。隠し、あ、なんか喉鳴った今。ほらほらほら、ほえってなった。じゃあお財布チェックします。やめろやめろ。まず色がめちゃくちゃ可愛いです。チェッキーさんのお財布は口の色なさすぎません？こちらですね。はい、可愛いです。めっちゃ、あ、めっちゃいい匂いする。なんで、なんかいい匂いしません？皮の匂いする。皮の匂い、いや、いい匂いします。そう、分からへんわ私。甘い匂いですね。ねえ、なんか、なんかさっきからやめて。ゆらさんね、蛙化するんですよ。なんか、なんか蛙化。ねえ、これか、カエル買ってって思いました。すごい、やば、一生ものですね。そう、でもさ、直し方分からへんくて、保管の仕方ずっと財布に入れて。確かに、え、すっごい、すごいね。岡田監督って、お、見せていいですか、ね、もう見せた後に言ったんですけど。どう岡田監督って、あの、思ったより大きくないですか。うん、やはりなんかもっと小柄なのかなって正直思ってて。すごいよな。すごい、これ一生ものだ。渋いです。確かに保管の仕方難しい。なんか持ち歩いてる方がいいような気もするし。そうね、なんか幸運が訪れそうです。お前ガンバと阪神に囲まれてるゆうちゃん。確かに。え、絶対やめてくださいよ。絶対やめてくださいね。もう直してください。今すぐ、今すぐ直してください。今すぐ直してください。見せれないんです、はい、絶対見せないでくださいね。かっこいいですね。なんか私にはもう輝いて見えます。それもゴールドにしたら。確かにね、確かに。もうゴールドにキラキラに見えます。いじってる。いいですよね。でもチヒさん、マイク見つけやすくていいなって、はい、ねえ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 、ねねね、変なコメント来てる。どうしてチヒだけダンサーなのか聞いて。え、どういうこと？多分吉本の、あのホームページから検索して出る川上千尋の欄にみんなアイドルって書いてるんだけど、ダンサーって書かれてて。なんで？え、そう、分からへん、直らへんの、それ。え、なんで？チギさんってダンサーだったんだ。今何キロ？と思って時計見たんですか？帰りか。ねえ、いらない、ずっとさ。確かに全部違う。いや、なんかアプローチかけた。ねえ、いやいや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 
え、カエルかじゃなかったですか、ちいさんは。あの私は2人がカエルか。終わった終わった終わりだ、もう終わった、でも言っていい、カエルかイコール好きってことやろ。元はね。でもカエルかなったらもうダメなんですよ。え鳴り響いた、嘘やん、はい、もう無理、はい、もうちょっと無理。一緒にご飯食べたくないの。もう一緒だけさ。じゃあもういいじゃん、今日今度行ってな。やだやだ、はい、ごめんって言って。そうです、ごめんなさい。もううるさい、ね、うるさいですよね。チーさんほら一緒にいたらチーさんで、ね、静かに聞いてくれてるんで、そう、あのうるさすぎて、ツッコミどころを探してる、声でかって言われてね。今日もみんなちょっと声でかいって。ちいさんにも、うん、声でかい。そんな声でかかった。今日のリハで、ほんま声でかくて、うんうん、びっくりしましたね。私ってこんな声でかかったんだって思いました。ハイカット量がすごいんじゃない。ゆうちゃんもゆうみさんもですよね。かりんたち3人がなんか歌わり一緒になったら、なんか3人だけ急にわかるよ、ね、ドーンって、なんか太い声がですよね。一個おとなしく歌ってみてや。え？おとなしく歌ってみてや。わかりました。今日ですよね、うん。本番ですよね。おとなしく歌ってみますね。聞いといてください。オッケー。耳を澄ませて。すっぴん三人です。すっぴん三人です。確かに。三人ね。ねオンとオフのさ激しすぎんだ。いやそうなんですよ。だからこれや生きていけてるんですよね。あなるほど、ね。ここまで激しいから。切り替えがちゃんとしてるから。え、何が理解できてない。いや、だからうるさい時めっちゃうるさくて、あそういうこと、ね、喋んなかったらふんってなるじゃないですか、うん、ほんまに、うん、それがあるからなんとかなってます。あ、すごいな。じゃあ、なんか私らよりやつもほんまうるさいね。いや、そうなんですよ。でもね、ミオとかはね、意外と喋ってないんですよ。そうやねん。え、でもうるさいね。うるさい時うるさいやん。声が出てる。声、笑い声。あ、確かに。あ、確かに。確かに。話す、あの、息話す勢いなんか一回もなんかなんでどこで息吸ってんのって。え、どこで息吸ってんのか分からへんし、まだその話が終わってないのに違う話題が出てくる。いいえ、喋れるよな。それこそだから、あの、フリートーク、うん、フリートークが得意かもしれないです。だから冠でフリートークしよう。でもね、いざそういうことをね、喋、うん、ってくださいとかって言われたら喋れないんですよ。分かるよ、そういうもんですよ、ね、フリートークしてくださいって言われたら無理やん。そうなんですよ。だってこのショールームだってフリートークみたいなもんですからね。そうやな、うん、分かるわ。何なんだから。いや、みんながこれ何の水って言うから、うん、ね、あ、はい、道頓堀の川汚い。そんな飲んでんだね。ドブ。カエルかや。ドブです。カエルか。それこそカエルかやね。言いたいだけですよね。カエルかって言いたいだけですよね。ごめんね、ごめんね、カナオリの話や。いいです。何で大丈夫です。個人のほっぺの引き方もカエルかやった。やばい、どんどん見つかってくるかも。全部やん。本当ですね。カエルかって。でもさ、逆にさ、カエルか見つけてさ、ずっと一緒に入れる方がよくない？あ、そのそれ以上ないやん。どういうことですか？そのカエルかさえも受け入れられたらいいですか？そうそうそう。で、おるんやろ？だって一緒におるやん。カエルかって言いつつ一緒におるやん。確かに。めっちゃ好きやん。ゆうちゃんのこと。まだでも、カエルかって言ってまだ15分ぐらいの前のドギゴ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 とね、ドギゴとやったな。ああそう、カエルか配信なの。急に静かになる。いや、あ、フェアリーいる。フェアリーいる。ほんまやん。あ、ゆうみさん。はい、そう、ゆうみさん。ゆうみさん。フェアリー先生。かわいいから買いました。かわいい。かわいい。かわいい。どういうか、どういうか、うん、いや、もう終わったなって喋ること。な、なんかないの、フリートーク、フリートーク。フリートークして。なんでしょう。じゃあみんなちょっと1個のお題投げてください。私たち多分永遠と喋れるんで。あ、じゃあ1個ね。なんでやねん。なんで野球やねん。なんでやねん。やっぱ野球なんだ。なんでなん。個人なんか前が行きたいって言ったのに、最近行こうよって言ったら、え、
あ、行きましょう。いや、サッカーで、サッカー、最近ね、ちょっと、ちょっとね、野球とサッカーに挟まれてる。何します？何しよう。ゆうちゃん、ゴルフ。あーね。あー、ゴルフ。一瞬かじってましたよね。一瞬かじってました。ね、このさ、この人はなんだよ。かじってるって。ね、この言葉ね。何だっけ、私、何の話してそうだ、なんか言ってましたね。そう、なんか。かじってるって言おうと思ってて、なんて言ってたんだっけな。でもちょっとかじっててみたいなことを言ってて、それなんかバカにしやがってて。バカにしてきてさ。いや、なんか、いや、言いたいことは分かったですよ。かじってるって言いたことは分かったんですけど、使い方が間違ってたんですよね、多分。あ、はい、かじってるの使い方。はい。使い方が違かったんです。さっきもなんか違いましたよね。違かった。あの、説明してるとき。何でしたっけ？あ、もう忘れちゃうから、メモしなきゃ。今日もなんかゆうみさんの言い間違いを見て。女優。そう。かりんちゃん、かりんちゃん、醤油どうするって醤油って何？醤油今日寿司やったんですよね。そうですね。かりんちゃんが作業してたから、うん、スムーズに食べれるようにしようと思って、かりんちゃんに醤油どうする醤油、醤油って言うね。醤油っていうのは、そうなんですよ。なんか英語みたいに言いません？だって指摘された。醤油、醤油、醤油どうするって、うん、醤油、醤油、ほらほら、醤油、醤油。そう。こっちも来た、醤油。え、でもね、醤油っていう先輩いっぱいいた。うん。なるさんとか。ニルさんとか。おバカちゃんや。え、それは家族がそうだったんですか？ちっちゃい時。ちっちゃい時から醤油。だから聞いてるの、多分聞いてるやん。てか醤油なんか醤油あれだ、関西人だから醤油取ってみたいな。あ、そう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 、伸ばしがち。そう、伸ばして醤油取って、伸ばして、あ、醤油取ってって、うん、あ、そうやって、醤油なんだ。ちょっと関西弁みたいなことなんだ。そのあ、誰だ、あー、かわいい。そうやって、どうした、そうやって3人でやって、あ、3人でやって、言っていい、はい、言っていい、アヌンちゃんの椅子はここにあるよ。待てい待てい待ってな。じゃあ、なんか、メイクの順番が結構早い組やったから、うん、もうちょっとね、メイクが出てたら、いや、もうやりますみたいな、うん、私置いてな、この二人、私置いて、さ、うん、ーって言ってどうもでも3人でやってるじゃないですか。そうだよね、はい、アヌンちゃん、かわいい。カリさん、メイクはい、ですよね。あとちょっとですね、15分まで。私経った。え、経ちました？うん、さっきにやってたもん。あ、そうだ。そうだ。ってことで、今日は何テーマ？その髪の毛のテーマ何？テーマ？うん。テーマです。うん、プードル？プードル。かわいいです。あ、映します。アヌンちゃん。あ、無理です。はい、来た。え、そんなんできるの？くるくるです、アヌンちゃん。アヌンってこの巻きが似合いますね。かわいいね、君。ショルムですか？知ってる、はい、若いね、若い、かわいい。じゃあこのままランキング発表します。はい、私もユーチューブ被せる。13位ヨシさん。じゃあカリもランキング発表しますね。13位クリットさん、はい、言って。12位、じゃあ待ってよ。分かった、順番にね。13位、待てよ。え、13位ですよね。13位言った、言った。いきますよ、13位、俺が払う予算。かっこいい。12位、ケーキさん。おでん屋さん。マサッチさん。11位、なんて言うのこれ。え、あ、待って、マネージャーさんじゃない、ミサさん、これなんて言うの。あ、アクスネンジャスター。誰ですか。アクスネンジャスターさん。ねえ、レジツヨポンさん。11位ヨーコさん。次10位ミサちゃん。ジェフさん。エミコさん。9位シュウナイさん。キオリア女子ジョーさん。ユミさん。8位チナちゃん。パパスターさん。マサヒロさん。7位中島さん。BD マンさん。ザエちゃん。6位八八ジロさん。ハナさん。ことはちゃん。5位しげにゃん。野原しんのすけのすけさん。野原しんのすけのすけさん。おすごい。4位ちまこさん。さっちゃん。なつきちゃん。3位ななちゃん。神戸のくろさん。ひろさん。2位みーちゃん。ちひぶろさん。くるみちゃん。1位させぼのてっちゃんさん。1位なさん。りょうたろうくん。ありがとうございました。またね。バイバイ。かわいい、あの、かわいい。